everybody, welcome to the Axel World vs. SoulArt Online today. Sorry about that. So, this week I could do a Argon Maiden. It's not Argon Maiden. Actually, but another... What's it called? A mission. Yeah, another mission. So let's get started anyway. Before I gotta do that, I gotta turn off the microphone as well. And see you guys later. どうしたんですか？最近あなたたちが調べていた刻印のアイテムについて噂を聞いたわ。おう、それは助かる。サッちゃんたちがこれまで手に入れたアイテムは4つよね。ああ、だが一体いくつあるのかわからないままだ。どうやら残るアイテムは1つみたいよ。砂漠フィールドからその最後の1つがある場所に行けるらしいの。本当ですか、師匠。砂漠フィールドか。よし、では早速行こう。フーコも手伝ってくれるか。ええ、もちろんよ。砂漠フィールドから行けるとは聞いたものの、それがどこかという確実な情報はないのだな。そうね、この辺に詳しい人でもいればいいのだけれど。あら、見慣れた後ろ姿があるわ。あ、本当だ。おい、ブリキライターさん。やあ、君たち、また会ったね。まだ砂漠フィールドにいたとはな。いや、妖精の世界を渡り歩き、再びこの地に戻ってきただけさ。ブリキライターさん、一つ聞いてもいいかしら？ん？何かな？この砂漠から別の場所に飛べるようなポータルを見たことはないですか？そういえば、砂漠の遥か上空に奇妙な刻印が施された扉が出現したと聞いたよ。刻印？それって。私は見ての通り、飛行型のアビリティや強化外装はないので、そこまで行くことはできないが、翼を持つ君なら可能だろうね。助かりましたわ。いやいや、礼には及ばないさ。何か面白いものを見つけたら教えてもらえると助かる。わかった、そうするよ。ああ、それともう一つ、この先君たちは恐ろしいものを見ることになるかもしれない。え？だが、自分を見失ってはいけないよ。冷静にこれまでのことをすべて思い返せば、おのずと答えは見つかるはずさ。それはどういう？その場に立った時に分かればいいことさ。さあ、行くといい。月夜の空に向かってね。ふむ、少し引っかかるが、行ってみるより他なさそうだな。ブリキライターさん、神出鬼没で不思議な人ですね。ふむ、物事を俯瞰から見る存在。そう、観察者なのかもしれないな。観察者ですか？科学の観察者効果って考え方よね。観察されるという行為によって事象が引き起こされるっていう。ああ、仮想世界のあらゆるものを見聞きし観察し続ける。だからこそ我々の欲しい情報を所持し手助けをしてくれるのかもしれないな。なるほど、分かったような、分からないような。深く考えない方がいい。言っている私ですらよくわからないんだ。あ、見えてきたわよ。あれが例の扉じゃないかしら。確かに門に刻印がありますね。あのアイテムとよく似てる。関係のあるオブジェクトと考えていいだろう。門は起動していないみたいね。あら、
ここにおかしなくぼみがあるわ。何かをはめるための穴のようなものが4つ。4つということは。ああ、これまで手に入れた4つのアイテムをここにはめ込めば門が起動するのかもしれない。やってみますね。世紀末ステージ、ここに最後のアイテムがあると考えて間違いないだろう。二人とも気を引き締めていくぞ。ええ、もちろん。そんな、まさか。どうした、春雪くん。あそこを見てください。あれは、あいつらは。ちゃん含めた七王が全員勢揃いしてるなんて。撤退するぞ、春樹くん、フンコ。そうね、たとえゴーストデータだとしても7人全員を一度に相手にするなんて絶対に無理だもの。残念だが、そういうことだ。待ってください、春樹くん。さっきライターさんが言っていました。この後で大変なことが起きても冷静さを失ってはダメだって。何？だからちょっと考えた方がいいと思います。でも七王たちが迫ってくるわ。ライターさんは言ってました。これまでのことを思い返せば答えは見つかるって。春雪くん、僕はこのクエストはALO が用意したものだと思うんです。先輩言ってたじゃないですか、僕たちの記憶が ALO の侵食を生み出しているのかもしれないって。記憶なんて曖昧なものから世界を構築してしまう。それほどまでに、恐ろしいまでに、この世界は僕たちを柔軟に受け入れるんです。あの七王を生み出したのは僕たちの記憶です。僕らが恐怖を持ってしまったら、あれは恐怖の対象として力を持ってしまう。だけどもし僕たちが必ず解決策はあると希望を捨てなかったら。なるほど、確証はないけれど信じてみたい、そんな感じかしら。そうだな、もしあれが春雪くんの言う通り私たちが生み出したものだとしたら、それにかなうのは私たちだけだ。一か八か、二人とも挑んでみるか。私は構いませんよ。はい、お願いします。よし、わかった。七王全員を相手にこの人数で挑むとは正気の沙汰ではないだ。やってやろうではないか。先輩、師匠、行きますよ。この戦いは絶対に勝ちます。たくましくなってもらう。確かにそうね。ティーハッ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 Hey!
なんだ。メタフォルステイクスワールスワールスワールスこれでハッコーチョコイだ。はぁこれでどうだ。やこれで大丈夫だ。これかしら。やった全員倒せたわ。なんだか信じられない。だがこれは事実だ。私たちの力だけで七王全員を倒したんだ。あ、手に入れましたよ、最後の刻印付きアイテム。よし、これでミッション完遂だな。はい。でもほんと疲れた。そうね、こんなバトルもうこりごりって感じね。フーコ、そうは言いながらも目がやる気に満ちているぞ。あら、バレちゃったかしら。だって七王とのシミュレーションバトルもこれで何回目かしら。かなり得した気分だな。そうですね、もちろん本物は比べ物にならないくらい強いのかもしれませんが、僕少し自分に自信が持てそうです。謙遜するな、大いに胸を張っていいぞ。春雪くん、君は非常に勇敢でかっこよかった。先輩。春雪くん。あらあら、私お邪魔かしらね。So this is the new items are now available for purchase in the shop. Okay, then I gotta purchase later because I'm so busy right now. Because not quite busy, but maybe be somehow. So thank you so much for watching. Be sure to smash a like. Thank you so much for watching Axel World vs Sword Art Online. Be sure to smash a like, subscribe if you are new. Follow me Facebook, Twitter and Instagram. The link in the description box below. The link in the description box below. And see you guys soon. Assalamualaikum and goodbye.